て、だからこれきっちりつくの。いかんかな。これ挟んでいいってかな。だからこれ多分、時間経ったらこっちなん消えっと思うんやけど、ほんでも多分映ってると思う。いっちゃいます。はい。いや、いい音やわ。やっぱ聞こえるわ。あ、遠いとこからでも聞こえるわ。じゃあ交代。いや、入ってる。
そうでしょう。うん。あんまり地名がわからんに。パンパンパンは、あんまりやっぱ言わんよね。うん。で、それ本当